それでは乾杯。乾杯。イエーイ。ホットサンドいただきます。今実践活動中です。
はい、サイトが、完成いたしました。今日はね、エセ焚き火リフレクターを立てて、薪はもう薪ストーブも焚くんで、しこたま持ってまいりました。で、一応ね、予報はね、今日明日雨が降らない予報なんですが、なんか微妙な雲がかかってきてるし、持ってるのは嫌だなまあ前回ね、ちょっと試し張りしたように、ヒルストーンの薪ストーブをワンティングスのブラックオルカにインストールしています。中はね、やっぱりブラックオルカ狭いんでごちゃごちゃっといってますね。寝床は今日は、直寝で、ウレタンマットとエアマットの上にヨゴットの、シェラフを敷いてやってます。まあちょっと食器類この辺ね置いたりしてやってるんですが、まあこれでやっていきたいと思います。はい、設営も終わったのでお昼にしたいと思います。今日はこちらの冷凍鍋焼きうどんとおにぎり
でね、まあちょっと卵入れて足してやっていきたいと思います。弱火が必要なんでね、ガスです。ガス。うどんに入れちゃいましょう。切った切って、ザクザクっとでいいや。ザクザク、後で煮ちゃうしね。ザクザクザク。ちょっとね、皿を蓋代わりにして、あちゃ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 、よいしょ。少しグツグツいってきたかな。よし。ネギ投入ゾバ。卵投入。よし。で再度蓋をして、よいしょ。おちゃあちゃ、お、いい感じ。よし、あちゃちちちちちちち、フレームが熱くなってた。よし、鍋焼きうどん完成です。鍋焼きうどんいただきます。あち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 。うん、赤。うまっ。はい、鍋焼きうどん完食いたしました。ついでにおにぎりも食べちゃったかなりお腹いっぱい。ごちそうさまでした。まあね、まあ、雨は降らなそうなんだけども、まあなんたってエセなんで、あんまり自分で自分のことを信用してないので、まあちょっとね、今少しお昼寝しようと思うんですけど、薪とかにはシートかけて少しの雨なら大丈夫なように養生しました。あと外にはね、まあ、ちょっと濡れてもいいようなものぐらいしか置いとかないんで、ただいまの時刻が12時59分、外気温 12.7 度です。まあ今日はどこまで冷えるかな。まあそれなりの準備はしてきたんで、寝れないことはないと思いますし、ゆるゆるっとやっていきたいと思います。
りよくねえな。なんか日に日にフェザーが下手になっていく気がする。よいしょ。乾かしながらやるか。もう湿ってるもんな。はい、薪ストーブにも火が入り、
焚き火も起こしましたので、ちょっと今日のおやつにしたいと思います。今日のおやつはみのりシュークリーム、こちらをいただきたいと思います。コーヒーが入りました。みのりシュークリームいただきます。とりあえずクリームからいくか。ナッツの香りがまたいいですな。コーヒーいただきます。はい、みのりシュークリーム完食いたしました。ごちそうさまでした。まだね、3時半なんで時間もあるので、今日はねゆるーっとやりたいと思います。ポケちゃん、工藤健さんがやってきました。